皆様こんにちは。宇治原実です。日本を元気に、日本人の美徳チャンネルです。本日のテーマです。東京裁判第一級資料、東條英機の宣誓供述書が明かす真実です。日本人から真実を覆い隠すため、占領軍 GHQ は報道規制で約7800冊を焚書としました。焚書とは言論統制で書物を焼却することです。7800冊です。日本人のアイデンティティ、つまり日本人らしさを覆い隠すためです。その発禁第1号に指定され、世間から消された本。それが本日取り上げる東條英機の東京裁判宣誓供述書です。言い換えれば、占領軍にとり不都合な真実が、この本が凝縮されていた何よりの証拠です。では何を隠したかったのでしょうか。本日はこの点をお話しいたします。東條英機は逮捕後、巣鴨拘置所で克明にメモを記し、ノート十数冊分、20ヶ月にも及びました。主任弁護士の清瀬氏とアメリカ人弁護士ブルエットが毎日その内容を確認し、9ヶ月にもわたり原稿を書き改め、日本語と英語で法廷に提出した力作です。カミソリ東條と言われるほど、東條は頭脳明晰でした。毎日夜12時まで書類に目を通し、翌朝には決裁していました。また彼はメモマとして知られ、克明に記録を取る習慣がありました。そんな東條だからこそ、正確に当時を記録することができました。写真右は、東條夫妻が8年間綴った長男の育児日記です。彼が小煩悩であり、メモまであったことがよくわかります。左は、東條が獄中で使用した鉛筆とキャップです。東條英機歴史の証言、東京裁判宣誓供述書を読み解く渡辺正一著より引用させていただきます。本書刊行の主な目的は、東條被告を弁護することではない。日本人必読の書、5つの重点を列挙しています。1番、大東亜戦争の前夜から終戦まで歴代内閣の名簿です。大東亜戦争の前夜から日本政府の中心にいて開戦時の総理大臣、陸軍大臣、内務大臣、後に参謀総長を兼ねた人の大戦に関する詳細な記録であり、第一級資料である。2番目、単なる覚書や日記ではなく法廷文書である。敵丸出しの検事らが反対尋問していた。少なくとも事実に関する嘘はここには入り込めない。3番目、東條被告の主張が正しかったことを、この東京裁判の最高責任者であるマッカーサーが裁判終結の約2年半後、アメリカ上院軍事外交合同委員会という公式の場で認めている。彼ら日本人が戦争に飛び込んでいった動機は、大部分が安全保障の必要に迫られてのことだった。東條の主張の核心は、日本は侵略戦争をしたのではなく、自存自衛のためだった。第4番目。東條の供述書は、人間の体で称えると、頭蓋骨と背骨にあたります。人体の主要部分です。他の証言が枝葉であることから、いかに確信をなすものかがわかります。第5番目。東京裁判は過去の問題ではなく、現代の問題であり、未来につながる問題である。この裁判を正しく理解することなしに、日本の歴史教育の基礎も砂の上に置かれたようなものである。引用は以上です。死人に口なしと昔から言われています。もしヒトラーやムッソリーニが生き延びて証人台に立てば、連合国側の裁判が一方的であり、不都合な真実が検証されたでしょう。悪魔呼ばわりされた彼らの証言は、口封じされたことが連合国には都合が良かったのです。勝ては官軍。第一次大戦の全責任をよってたかってドイツに負わせ、領土を分割、天文学的な賠償請求を負わせました。ヒトラーが台頭した背景、また第二次大戦の原因の一つが、この敗戦処理にあると言われています。歴史は勝者によって書き換えられるとは歴史の名言です。この表は1940年、昭和15年から戦争終結まで日本の首相の名前です。戦争に深く関与した近衛文麿は終戦後自殺しました。彼が何を見聞きしたかは永久にわかりません。東條は自殺未遂に終わりました。もし東條も亡くなっていたら、
東京裁判で彼が証言した歴史の真実は永久に葬り去られ、戦争責任のすべてを敗戦国日本に押し付けられていました。彼は極刑を覚悟し、連合国の不正を暴き、日本の名誉のため法廷で戦ったのです。その点でも、この先生教授書は第一級法廷資料として貴重です。今日も多くの日本人が占領軍の押し付けられた歴史観を持ち続けています。当時を最も知り、その中枢にいた人物が書き記した歴史の真実を、私たち日本人が学ぶ意味がここにあります。そうだったのか、とお気づきになられることでしょう。繰り返しますが、マッカーサーが、日本の戦争は自衛のためだった、と、東条の主張を本国の議会という公の席で認めました。東条英機は東京裁判とマッカーサーに勝ったのです。日本の歴史がひっくり返る真実です。あっぱれ！先生教授書の最後、戦争責任について東条は次のように述べています。この戦争は米国を欧州戦争に導入するための連合国側の挑発に原因し、我が国に関する限りにおいては自衛戦として回避することを得ざりし戦争なりと確信するものであります。避けることができなかったという意味です。今日、ヨーロッパ戦線に米国を参戦させるため日本が領されたことが数々の証言によって明らかにされています。リメンバーパールハーバーは見事な演出でした。米国民が戦争反対を強く唱えている中、あなた方の子供たちを戦場に送りませんと公約し、ルーズベルトは米国大統領に当選したのです。日本を戦争に引きずり込み、第一撃を打たせるため、準備万端、画策した連合軍にこそ戦争責任があると。この時すでに東条英機は見抜いていたのです。白金第1号に指定された理由が納得できます。連合国最大の闇を東条英機が証言したのです。皆様はどのようにお感じになりますか？それでは次回のご案内です。東条英機の爆弾証言、その2回目。日本軍の捕虜虐待は捏造である。チャンネル登録のベルマークと、よろしければ高評価ボタンを押していただければ嬉しいです。コメントもいただければ拡散につながります。本日は最後までご視聴いただき誠にありがとうございました。日本を元気に。